はい、花札面白いって話、花札面白いという話ですね。最近私ね、まあパソコンとかネット上というかね、リアルの花札ではないけども、パソコンでゲームとしての花札、これやっていますね。面白かったですね。で、最初はルールちょっとよく分かんないんだけど、やってるうちに分かるし、まあルールをねネットで検索するとすぐ出てくるんで、役とかも分かりやすいと。で、上がり役とかね、そういうのも分かりやすいんで、コイコイっていうねゲームをやってますね。花札の中でコイコイっていうゲームをやってます。でね、これがね、なんていうかな、例えば3月桜とかね、その桜のカードは4枚あって、桜のカードを出すと場の桜のカードを取って2枚一緒にして自分のカードになるみたいな、そういうゲームなんですね。で、それ役を作っていくというような、要するに絵合わせをしていくんでね、同じ季節の柳なら柳とかね、そういうのを合わせてって、4枚しかないんで2枚2枚で絶対にこう誰かのものになるというね、そういうゲームなんだけども、面白いのはね、トランプと違って数字がないわけ、少なくとも花札には数字は書いてないわけ、うん、だから自然のもの、風景とか、あとまあ動物とか花とか、それしか書いてないわけね。だからなんか風流だなと思って、数字がないわけなんでね、風流なカードゲームだなと、そう思ったわけですね。だトランプとかにはないような、そういう感覚があるわけね。で、そのカードゲームをやっていて風流を感じるみたいな、そういうこと、これがまず面白かったよね。うん。それからね、コイコイの場合は上がっててもですね、さらに得点を重ねることができるわけ。自分が上がりだなと思っても、もっといけると思えば、まだコイコイって言ってカードをどんどんね、めくったりして、さらに加点をすることもできる。でも相手が上がられちゃうと終わりみたいな。だから子供は上がってしまうのか継続するのかっていうね、そういうこの戦略性というかな、その頭脳戦というか駆け引きというかね、自分の状態を見るみたいな、そういうのもあるわけ。はい。それからね、まあ役の中でね、コイコイの上がり役の中で、上がるために5枚とか使うような、そういうたっぷりカードを集めないといけないような上がり役もあります。でも 2,3 枚で上がれる 役もあるわけ。はい。例えばね、そうですね、2枚で上がれるような、特定の札を2枚集めれば上がれるような、そういう役もあるわけ。これはね、2枚で上がれるんで、1枚集めるともうリーチなわけね。まあリーチとは言いませんけども、1枚集めるともうリーチなわけ。あと1枚で上がるわけだからね。だから要するにカードの中でも重要なカード、早く高く上がれるようなカードがあるわけ。だからトランプでいうとこのエース、スペードのエースみたいな、そういう超重要なカード、あるいはトランプでいうとこのジョーカーみたいな、そういうカードも中にはあります。ですからそのカードが誰に、敵に行くのか味方に行くのか、どの段階で出るのかね、そういうのが非常にもう大事なわけ。だから優先されるべき役というか、最優先で見とかなきゃいけないカードというか、それがもう決まってるわけね。そこが面白い。カードの中でも、まあ、平べったくどのカードを集めてもいいんですよっていうのだとちょっと面白くないんだけども、カードの中でもとりわけ早く高が上がれるような、そういうカードが
あるわけね。だからなんていうかな、桜のカードとかね、あとお酒の杯のカードとかあって、そういうのはですね、もう優先して場に出たら取っていかなきゃいけないし、自分のカードだったらラッキーと、自分の手札だったらラッキーだなということもありますし、だからなんていうかな、カードにこう順列と 順序があるというかね、優先度が高いのがあるというかね、それはもうルール上自然とそうなってるわけね。ルールブックではこのカード重要ですよとは言ってませんけども、上がり役の枚数からしてこのカードが一番重要であるっていうのは、それはわかるわけ。麻雀で言うとね、白髪チュンってあるでしょ。白髪チュン、白髪チュンは自敗で役敗であると同時に役満も見れますし、本質とかでも使えると。しかも発だけで上がることもできるとか、そういうまあオールマイティに近いような、いつでも役敗だし、だから白髪チュンに当たるような、そういうね、カードが花札にもあると。これが面白いんだよね。しかも風流だし、まあでもね、花札はね、面白いと思いましたね。なんか掛け事とかに使われることが多いと思うんだけど、あれ掛け事を抜きにしてもね、花札は本当美しいし、ゲームとしても面白いし、いや面白いゲームですね、あれはね。